こんにちは、絶野屋です。2026年8月4日、ロイターは、米国政府が中国製データセンター機器の新型モデルを対象に、輸入制限を検討していると報じました。焦点の一つが、光トランシーバーです。報道時点では、FCC 米国連邦通信委員会を中心に検討中で、最終決定ではありません。それでも、イノライトとイオークトリンクの名が急に広がった。では、ブロードコムのトマホークやマーベルのノバとは、何が違うのでしょう。競合ではない。階層が違う。図の左、トマホーク級はスイッチ ASIC、通信の行き先を決めます。中央のノバ級は光 DSP、崩れやすい高速信号を整えます。右のイノライトや E オークトリンクは、それらの部品を使って光ファイバーへさせる完成モジュールを作ります。交差点の頭脳、モジュール内部の頭脳、そして量産できる完成品。3つを同じ箱で比べたことが、混乱の出発点だったのですね。透明化された図を見ると、送信側では、電気信号が DSP、ドクターアイバー、レーザー、EML や財布を通って光へ変わり、受信側では、フォトダイオード、TIA、DSP を通って電気へ戻ります。細い金属の箱ですが、中身は小さな通信装置です。レーザー単体でも変調器単体でもなく、送る回路と受ける回路1個へ統合したもの。それがトランシーバーです。800G は、例えば 100GB 毎秒のレーンを8本束ねた相対域。1.6T は 200GB 毎秒8本です。レーザー1本が 1.6T という意味ではありません。同じ8レーンでも、1レーンの速度が2倍になれば、ポート全体も2倍になる。200G という言葉が、モジュール全体か1レーンかで意味を変える点にも注意が必要です。左の DR8 は、光側も8本へ並列に出す考え方。中央の FR4K は、複数の波長を WDM でまとめ、必要なファイバー本数を減らします。電気側の8レーンと光側の本数は一致しないことがあります。右は1レーンをさらに高速化する方向です。図は概念整理なので、実際の波長数やファイバー割り当ては ER 立ち、FR 順、2×FR 順など個別仕様で確認します。トマホーク磁力は単一チップで 102.4TB 毎秒のスイッチング容量を持ち、100G と 200G のサーデスに対応します。パーサー、ルックアップ、ルーティング、負荷分散、服装管理、スケジューリングで膨大なパケットを出口へ振り分けます。光を発生させる箱ではなく、どこへ送るかを決める頭脳。まずここを切り分けると、企業の役割が見えます。サーデスはシリアライザーとデシリアライザー。チップ内部の並列データを高速な直列信号へ変え、受信側で並列へ戻します。しかも、ただ並べ替えるだけではありません。配線で崩れた波形をイコライゼーションで補正し、CTR でクロックとビットを読み直す。高速通信の神経を成立させる基礎技術です。サーデスはファイの一部です。図ではイーサネット Mac の下に、符号化や FEC を扱うキーシーズ、高速電気信号を扱う PMA、媒体に依存する PMD が並び、サーデスは主に PMA 側へ入ります。ハイとは、論理データを導線や光へ落とし込む物理層全体。サーデスとハイを同じ言葉として扱わないのが大切です。ノバ2は 1.6T の PAM4 オプティカル DSP です。図の左から8本の 200G 電気レーンを受け、右の8本の 200G 光側インターフェースへ渡します。ドクターアイバーや TIA、EML、財布と組み合わさり、1.6T モジュールを成立させる信号処理の図動です。トマホークがスイッチの中、ノバは主に光モジュールの中、場所も仕事も違います。ブロードコムがややこしいのは、スイッチ ASIC だけでなく、サーデス、はい、光モジュール向け DSP や光部品まで持つからです。同じネットワークで、スイッチ側にもブロードコム、イノライトや E オークトリンクのモジュール内部にもブロードコムという構成があり得ます。米国製チップ対中国製モジュールという単純な線では分けられません。コヒーレントは、インプやガースなどの材料、レーザー、EML、VC セル、財布、オプティカルエンジン、完成トランシーバーまで広く持つ垂直統合型です。イノライトと E オークトリンクは、外部も含む最適な DSP レーザー財布を選び、実装、検査、量産へ統合するスペシャリストに近い。ただし境界は固定ではなく、コヒーレントの 1.6T 実演でもマーベルの DSP が使われています。ラムエンタムの強みは、インプ EML、CW レーザー、VC セルなど光源と光半導体です。財布でも、外部のインプレーザーから光を入れ、シリコン側で変調や強波を行う構成があります。2023年には、クラウドライトを買収し、高速トランシーバーへ再び範囲を広げました。光源企業という一語だけでも、現在の姿を表しきれません。年表では、2008年の素集設立から 40G、400G、シリコンフォトニクス、800G、1.6T へ続きます。
AI ブームで突然生まれた会社ではありません。中国だけでなく、台湾、シンガポール、タイへ設計、研究、製造を配置し、高品質とコストと供給量を同時に詰めてきた、後輩アイサネットの波を10年以上、正面から追った会社です。E オークトリンクも2008年創業、2016年に新鮮で上場し、2018年には 400G ポートフォリオ、QSFP-DD と OSFP への対応を進め、2023年には 200G マイ波長の 1.6T を公開しました。EML だけでなく、財布や TFLN も評価し、400G、800G、1.6T へ先回りしていた。伸びた後に高速港へ来たのではなく、高速港へ集中していた場所へ需要が来たのですね。突然の逆転ではない。需要の中心が動いた。図のランキングは、米国、日本勢が縮小や再編へ進む一方、中国勢が後輩アイサネットで順位を上げた流れを示します。順位の細部は、都市、製品範囲、売上集計で動きますが、2025年にイノライトと E オークトリンクが首位圏へ出た方向は明確です。勝因は、高速データセンター港への集中、900G、800G、1.6T への早期投資、そして量産と低コスト、AI クラスタ需要の爆発が、その積み上げを一気に可視化しました。完成トランシーバー量産は、研究開発、光軸調整、満員、全数テスト、顧客認定が必要なのに、ASP は下がりやすい。難しいのに、半導体ほど利益率を取りやすくない市場でした。だから交代は、単純な技術敗北とは読めません。スイッチ ASIC、オプティカル DSP、レーザー、財布など高付加価値部分へ集中する企業が増え、完成品量産の空間をイノライトと E オークトリンクが埋めたのです。シスコが強かったという数字は、主にスイッチやルーターを含むネットワーク機器市場です。図の 37% 級は、2022年のデータセンターイーサネットスイッチ売上シェアという別の市場定義です。シスコスイッチへシスコブランドのオプティクスを指すと、光もシスコが作っているように見えます。しかし、内部の製造や部品供給は別企業を含む、機器プラットフォームのシェアと、マーチャントトランシーバー製造シェアを混ぜてはいけません。イノライトと E オークトリンクで世界市場 80% という断定は、公開された信頼性の高い資料では確認できません。ロイターが引用した推計は、イノライト約27%、中国企業全体では世界出荷の半分超です。80% を見たら、特定顧客なのか、800G や 1.6T だけか、OSFP だけか、特定クラスタや四半期かを確認します。市場全体と特定セグメントを混同しない。一つのグラディエントは何枚もの半導体と光を渡る。スケールアウトの基本経路を1枚で見ます。HBM、GPU、PCIe、NIC、イーサネットまたはリンフィニバンド、光トランシーバー、ファイバー、リーフスパイン、別のリーフを通り、相手 GPU へ届きます。NV リンクは、下に描かれた別のスケールアップ経路です。光トランシーバーが見えるのは、主に GPU コンピューターの外へ通信を広げる側だとわかります。重み、アクティベーション、グラディエント、KV キャッシュは HBM から GPU 計算コアへ供給されます。通信の出発点は、まずこのローカルなメモリ帯域です。計算後のデータが同じ NV リンクドメイン行くなら NV リンク、別ノードや別ラックなら NIC と外部ネットワーク、宛先の距離で、通る産業まで変わります。第5世化 NV リンクは GPU あたり双方向 1.8TB 毎秒、NVL72 で合計 130TB 毎秒。公開されている第6世代仕様は GPU あたり 3.6TB 毎秒です。左は 72GPU を一つの巨大な計算機として結ぶスケールアップ。右のイーサネットやインフィニバンドは、その巨大な計算機同士をさらに広く結ぶスケールアウト。役割は競合というより補完です。この図なら境界がさらに明瞭です。スケールアップはサーバー内や同一ドメインで GPU 同士を低遅延に接続する。スケールアウトは NIC、ビーフ、スパインを通り、ラックやクラスターをまたぎます。AI データセンターは片方だけでは足りません。演算機を太くまとめる網と、まとめた計算機を増やす網、その両方が必要です。PCIe はサーバー内部で GPU と NIC を結ぶ高速 I/O です。PCIe 6.0 は64ギガトランスファー毎秒、X16 で最大256ギガバイト毎秒の双方向帯域、PAM4 と REF-EC を採用します。PCIe が内部バス、イーサネットやインフィニバンドが外部ネットワーク、その境界で NIC がデータを受け取ります。NIC の中では PCIe ハイ、DMA や RDMA、パケットプロセッシング、イーサネット Mac、PCs、ハイ、サーデスが連なります。GPU のデータをネットワークで運べるパケットへ作り変えます。GPU ダイレクト RDMA なら CPU メモリへ毎回コピーせず、
GPU メモリと NIC の金で直接 DMA できる。NIC は単なる差し込みカードではなく、内部 IO とネットワークの翻訳書です。NIC のサーデスが電気 PAM4 を作り、送信側トランシーバーが光へ変換、ファイバーを渡り、リーフ側トランシーバーが再び電気 PAM4 へ戻し、スイッチ ASIC へ渡します。電気、光、電気、光るトランシーバーは、電気のビット列をファイバーで移動できる姿へ一時的に変える橋です。PAM4 は4つの信号レベルを使い、1つのシンボルで2ビットを表します。しかし PCB、コネクター、ドクターアイバー、モジュレーター、ファイバー、フォトダイオードを通るほど波形は歪みます。そこで光 DSP がイコライゼーション、CDR、ギアボックス、レーンマッピングを行い、読める信号へ戻します。200G マイレーンでは、この補正が C100G、800G、1.6G モジュールを成立させる中核です。OSFP は光方式の名前ではなく、オクタルスモールフォームファクタープラガブルというフォームファクター規格です。8本の高速電気レーン、機械寸法、コネクター、電源、熱設計などを定めます。同じ標準形状の中へ、DSP、ドクターアイバー、TIA、レーザー、財布や EML、フォトダイオードを統合する、差し替え可能な箱だから、スイッチとオプティクスを別々に選べる市場が育ちました。リーフは、GPU サーバーに最も近いネットワークスイッチです。到着したパケットの宛先が同じリーフ配下ならローカル転送、別のリーフ配下なら上のスパイへ送ります。最初の分岐点ですね。ここにもスイッチ ASIC と多数の光ポートがあり、トマホーク級の頭脳とイノライト級の完成モジュールが同じ装置で出会います。スパインは複数のリーフ同士を結ぶ中核です。帯域と冗長性を確保するため複数台を並列化し、どのリーフから来たパケットをどのリーフへ返すか決めます。単なる信号増幅器ではありません。パケットを受け、宛先を判断し、再送信する。線が増えるほど、スイッチングと光の両方が増えます。グラディエントが GPU-A の HBM を出て、GPU、PCIe、NIC、パケット化、サーデス、1.6T トランシーバー、ファイバー、リーフスパインを渡り、GPU-B の HBM へ届くまでが一列に並びました。下段には HBM、GPU、PCIe、NIC サーデス解、オプティカル DSP、レーザーモジュレーターファイバー、スイッチ ASIC、AI 通信1回の裏側に、半導体、光学、実装、ネットワークの巨大な産業鎖があります。DSP、レーザー、EML やサイズ、ドクターアイバー、TIA、フォトダイオード、PCB、ファームウェアを集めるだけでは足りません。ファイバーカップリング、熱設計、アセンブリ、バーイン、テスティングまで通して、無止まりを出す必要があります。わずかな光軸ずれ、温度差、波長差、接続損失が不良へつながる。小さな OSFP を数百万個単位で安定生産できる製造ノウハウこそ、両者の価値です。以前は、シスコのスイッチ、シスコ認定オプティクス、エンタープライズという垂直型が強かった。現在は、Google、Amazon、メタ、マイクロソフトなどが、スイッチ ASIC、オプティクス、NIC、サーバー、ケーブルを個別に最適化します。QSFPDD や OSFP、マーチャントシリコン、ホワイトボックススイッチの普及で、必要な ASIC と必要なオプティクスを組み合わせる世界へ移った。イノライトと E オクトリンクは、この構造変化の大きな受益者です。トレンドフォースは、800G 以上の出荷比率が2024年の 19.5% から2026年に 60% 超へ上がると予測。AI 向け高トランシーバー市場も、2025年165億ドルから2026年260億ドル、57% 以上の成長を見込みます。ライトカウンティングの2025年集計では、光トランシーバー関連売上が238億ドル、うちイーサネットが約180億ドル、AI が速度の世代交代と市場拡大を同時に押し上げました。市場の中心が彼らの得意分野へ移動した。2008年から投資し、100G、400G、800G、1.6T へ進んだ道の上、AI 需要が重なりました。テレコムとエンタープライズから、ハイパースケールイーサネットと AI クラスターへ市場の重心が高速移動した。中国勢が急に強くなったのではなく、最も成長する場所へ最も集中していた会社が浮上したのです。規制が切るのは、企業ではなく供給網かもしれない。報道された規制が実施されれば、イノライトを外してコヒーレントへ注文を移すだけで終わるとは限りません。イノライトは推計約 27%、中国企業全体では世界出荷の半分超、代替側にも部品、組み立て、顧客認定、立ち上げ時間の制約があります。インプ、レーザー、DSP、財布、材料、工場は国境をまたいで結ばれています。急な切り替えは中国企業の売上だけでなく、
米国 AI データセンター自身の光供給を補足する可能性がある。なお、措置は報道時点で変更や見送りの余地があります。200G、さらに 400G マイレーンへ進むと、スイッチ ASIC から OSFP までの PCB 配線も損失と電力の原因になります。そこで光 IO を ASIC へ近づける LPO、NPO、CPO などの構造が重要になります。右の CPO はオプティカルエンジンをレーシックのすぐ近くへ置く考え方です。ブロードコムはトマホークジュラロクデイビソンで逆 2.1G スイッチと CPO を組み合わせています。下の並びは選択肢を概念化したもので、必ずこの順番で置き換わる工程表ではありません。OSFP の箱が減れば両者は終わる、とは限りません。イノライトと E オクトリンク自身が財布、LPO、NPO、高密度光エンジンなど次世代インターコネクトへ進んでいます。勝負の軸が OSFP を何個売るかから光や陽スタックのどこを握るかへ移る。量産と実装の能力は箱の形が変わっても必要です。左は GPU と NV リンクのスケールアップ。右は PCIe、NIC、SerDes、オプティカルモジュール、FIBER、Leaf、スパインを通るスケールアウトです。色枠が担当企業の階層を示します。ブロードコムはスイッチング、マーベルはオプティカル DSP、コヒレントとラムエンタムは光部品とフォトニクス、イノライトと E オクトリンクは高速完成モジュール量産で存在感を高めた。同じ光通信でも握っている場所が違います。米国には NVIDIA、ブロードコム、マーベル、コヒレント、ラムエンタムがある。一方、中国とアジアには大規模なトランシーバー量産、材料、部品供給網があります。そして米国製 DSP が中国製モジュールへ入り、米国製スイッチとつながる。これは優劣だけの図ではありません。一つの国で設計、材料、製造、組み立て、検査を完結できない国際分業の図です。問われるのは、排除できるかではなく、供給網をどこまで別の形へ再設計できるかです。最後の図で5つを回収します。トマホーク級はスイッチ ASIC、ノバ級はオプティカル DSP、イノライトと E オプトリンクは完成トランシーバー、通信は GPU と HBM から PCIe、NIC、光、リーフ、スパインへ進みます。NV リンクはスケールアップ、リーフスパインはスケールアウト、OSFP は8レーンの標準的な箱。そして両者が伸びた理由は、高速やイーサネットへの集中、量産、実装、検査、ハイパースケーラー需要の波です。全部、同じ機械の別の階層でした。AI インフラは、一つの国だけでは完成しない巨大な機械。規制の後に残る問いは、代替品の名前ではなく、認定、部止まり、材料、量産能力まで含む供給網を組み直せるか、です。GPU の外を光が走るとき、そこには何社もの技術と10年以上の積み上げがあります。以上、節ノイヤとシルカスナでした。ありがとうございます。